本当にもう本当に未来がないと思ってて、うん、やるよ。俺が決めてるそのリミットって実はあって、あと数年は一生懸命やろう、 この街の、うんうんうん、いろいろやろうと思う。でもその時までに俺個人をじゃなくて、その町がなんかそういう、あ、変わってくぞこれっていう風になんなかったら、多分俺いいかな、本当にガチでいいかなって本当に思うな、うん、そうして失望して出てく人を止めたいので、私がやらせてくださいっていうことなんですよね。女性でも男性でも流出が激しいのは実は女性なんですよ、うん、なぜ女性が、ね、この数字をご覧ください。2010年の1月1日は女性3819で、うん、男性3834でほとんど変わらないでしょ。だけどこっからね12年後こんなに違うんだよ。で女性が1398にも減ってるわけ、同じ年代で同じ時期で。なぜこんなに女性が出ていってしまってるのかと、お嫁さんに言ってるんだったらまだいいけど、もし大船渡に魅力がなくてこんな街嫌だわとか、この街でキャリアを生かせなくて嫌だっていう理由で言ってるとしたらもったいないよねと。いや、あのね、俺の、まあ、子供もいるからだけど、やっぱり今思い浮かんだけど、自分の子供も含めてやっぱ出てった女の子帰ってきてないもんね。でやっぱり魅力がないってやっぱり言うから、うん、そういった意味では今しげちゃんが言ったみたいに本当にもったいない、もったいない、まだからね、とにかく女性が、なんで私が女性女性って言ってるかっていうと、女性の大船渡から出てく数字の極端に多いからなんですよ。だからこの数字もすごいな、これをどうにかこう見せれないかな。後からじゃこれをご覧いただきます、貼っときます動画に。ああ、うん、貼っとく、これちゃんと見ねえとダメだな。こういう数字をもとに私はあの公約を作ったり、考えを、お話しさせていただいて、私は適当な勘じゃなくって、数字を調べた上であの公約を作ってお話しさせていただいてるっていうところなので、だから女性だよ、だから子供だよ、失望し続けてる若者のためにやんなくちゃいけないよと。そうだね。いやでもこんなおっさんがやっぱ失望するんだから、もっと子供たちなんかえげつないと思うよね。で若い方が選挙に行かないのはどうせ行ったって変わんないよとか、誰がやったって変わんないよっていうのは、これまでの政治家がそうしてきたんだから、だから責任取ってくださいというふうに私は思うわけ。失望をさせてしまったがゆえに選挙も行かなくなってしまう。みんなそうじゃないの、ね、どうせ変わんないから、うん、だけどもでも入れに行くじゃん、うん、でギリで行かないでいやでもってまたギリで動くんだけどさ、ね、でもその一票でどんなにダメになってるかね、そこをきちんとこういうふうなお話で伝えて、もうそういうのやめようと、自分の考えで本当にいいなと思った人に投票すればいいんであって、別に会社とかなんかバレるわけねえじゃん、調べられないんだからね。なのでもう公約とかね、いろんなものを見て自分の意思で投票しなくちゃ、もうこういうざまになると。だから選挙っていうのは大切であって、無関心だと大変こんなことになってしまうので、政治に興味を持ってみんなで話しなきゃ。何年と無関心だった人よ、どうせ変わんねえだろってやっぱり思ってたし、うん、でも立つ人間見りゃそうだしさ、うん、今回だってあなたが出るから俺興味示したんだって誰がなったって一緒だもん、そんなの右肩下がりだよ。でまあ明らかにノーって言ってるしね。そうだ、うん、いやノーじゃなきゃおかしいだろ、イエスはやべえってこの街のなんでノーを言わないのかなと。で私がね、あ、皆さんに言いたいのはなぜ怒らないんですか、なぜノーと言わないんですかと思ってるんです、ね、財政がなくて厳しい厳しいって言われて、やってほしいこともお断りされてやってもらってないのに、なぜ我慢ばっかりしてノーと言わなかったり、表現しないのかなと。だからもうそろそろ意思表示しませんかっていう、それがまさに今度の選挙はチャンスなんです。
このチャンスをつかめるようにしなくちゃいけないですよと、皆さんが気に入った人に投票して、この人だったら大丈夫だって人に選べばいいんであって、とにかく、頼まれたからとか、組織票だったり、義理だったり、地域が一緒だからとかっていうのはね、ま、いやーちょっとそれはいいのかな、いや、わかんない、それで入れるんだから、それでいいんだろうね。で、経済は自分で苦しくても、自分の子供に未来がなくってもいいんだろうな。あるいは関心がないから、俺は今まで無関心で、こうなったざまだろうな、うん、まあ俺の一票で変わったかどうかはそうなんだけど、なんかさ、俺もなんか今はもうすごいダメだと思うもんでしょ。だからね、ここのあと1ヶ月ももう切ってます、うん、ここで皆さんがちゃんとジャッジしないと大変だよと。そうだね、これあれじゃないんじゃない、またやらなきゃいけないんじゃない、このタイトルちょっと変えてやりましょうかね、うん、なんかやっぱりそういう細かいところをこう見ていける。あー、わざわざごめん忘れる、あのさ何パーキング、丸森パーキング、海洋化パーキング45よんとね、三陸道のパーキング下り線、海洋化のトンネル出て大船渡来るじゃん、左側にパーキングがあるじゃん、あれどうにかなんないの、どうにかつうはトイレも ね、あそこにトイレ20キロ先三陸へみたいな道の駅ね、うん、その前なんかまあ陸前高田で降りてなのかな、それともあっちの海、あ、ずっと南の方もね、うん、あれって行ったことあるってか、あるある展望台も知ってる、え、どこほらどこのパーキング、そこだよ、さっき言ってるところ、その南の静川よりもっと気仙沼側のトイレ、どこトイレじゃない、その大船渡のそのパーキング、大船渡の海洋画のトンネルあるじゃん、出て大船渡に来るじゃん、左にパーキングあるじゃん、あの高速道路に駐車場あるじゃん、トラック止まってるじゃん、ゴミだらけじゃん、草ぼうぼうで、こっちに展望台あるんだよ。そうなのよ、実は駐車場に止めてテクでこう、え、道路越えないよね、越えない、あの敷地内、あるんですよ実は。で、そっからもうものすごいそのホテルとか海岸のロケーションバッチリ、バッチリなのよ。だからそれは知らなかった、まあまああれ国交省だろうからやりようねえだろうけど、でもなんかいや、例えばね、それをあの持ちかけて、トイレ作りたい、売店作りたいという要望をつけて、じゃあ半分出しますからとかっていう交渉ができると思うよね、うん、多分無理なんだな、無理なのさ、うん、だから今のそのそっちこっち長野なんかもそうだけど、そのパーキングはパーキングでも、テクで降りて、うん、そこに付随したでっけえ、うん、そのレストランだとかそういう風に流れにそうなってっけもんね、そう、あの維持管理が大変だからっていうことでね、でもあそこねえ、何海岸だっけ、あっちの元吉海岸、うんうん、元吉海岸のところから三陸まで何もないわけだ、お手洗いもないし、そう元吉だって一回降りないといけないけど、道の駅出て、そうだからあそこ大船渡の入り口ですよ、玄関ですよ、をあんな草ぼうぼうにしてていいのかしらね、うん、というほら、いい？ここパーキングじゃん、うん、ここえ、あ、これ階段ここあって、階段で、あ、これ